年を取ることに対する恐怖の原因は2つ。母性本能と承認欲求。女性として生まれてきたからには子供を産みたいと考える女性は少なくない。そうなってくれば当然結婚出産に対するリミットがある。その焦りから加齢に対する恐怖が生まれてくる。もう一つ、日本の男性は若い女性イコール美しいと考える幼い風潮がある。この幼い風潮が女性の肩身を狭くしていって加齢に対する恐怖を生んでいく。いずれも分からなくはないです。しかし子供を産むだけが幸せでしょうか。もちろん子供をたくさん産んでいるママたちはそれだけでリスペクトに値しますが、今の時代それ以外にも生きがいであったり感謝されることはたくさんあります。そして若い子が素敵という幼稚な男たちのお眼鏡にかなわなかったら、そんな男鼻で笑ってやればいい。そしてフランス人の友達でも作ってみてください。若いことよりも自分の意見が言える、表現ができることの方がよっぽどモテるから。そう、視野を広げてください。そうすればあなたの加齢に対する恐怖は緩和するはずです。